はじめましての方もご常連の皆様も、 IT ジャーナリストの宮脇敦史です。よろしくお願いします。元内閣官房参与にして現在は高橋陽一チャンネルの快進撃が止まりません状態の数量政策学者にして天才高橋陽一先生が激横ぷんぷん丸でネット番組の配信をされておりました。それは令和3年10月9日のことで、この日は午前中関西の ABC 放送正義の味方にご出演なされていたのですが、そこから東京に GoTo とまあお戻りになる道すがらツイッターを通じて番組スタッフに集合を呼びかけておりました。理由は財務省の現役次官である矢野浩二さんが文藝春秋に次の見出しの記事を寄稿したからです。財務次官物申す、このままでは国家財政は破綻する。文藝春秋のサイトの方で一部無料公開されておりますが、その無料公開の部分というより冒頭を読んだだけで高橋陽一先生のお怒りを察してしまいました。それがこちら。誰が総理になっても1166兆円の借金からは逃げられない。コロコロ対策は大事だが、人気取りのばらまきが続けばこの国は沈む。このいわゆる矢野論文を高橋陽一先生はバランスシートやファイナンス理論から完全論破されておりました。この話、実のところ庶民感覚からしてむちゃくちゃなお話をしていて、それはすなわちもはや常識の話になってしまうんです。高橋陽一先生は折に触れ、マスコミの人はね、数字が読めない、数字がわからないなんて指摘されております。私はそこに加えて常識にもおやおやと首をひねっております。また一流大学を出られてるはずの上級国民、国家官僚の皆さんやマスコミの皆さん、とりわけニュースやワイドショー、大新聞社にお勤めになられている方というのは超一流大学を出られております。中には大学院委員まで出てる方もおります。そんな彼らがなぜ数字に弱いのか、これは高学歴の人がクリアしてきたお受験というのは必ず答えがある問題を解いていくゲームなのに対して、一般社会では問題設定から始めなければならないんです。つまり何が問題か、あるいは問題でないかの車種選択です。これがしっかりできないようであれば、どんな数字を並べても、どんな常識を持ち出しても話が通じるわけがありません。だからこれも難しい話ではなく、常識の話なんです。矢野論文はまさに正解をもうざわわっとさせておりますが、これを大騒ぎしている時点で、マスコミの皆様にはやはりあの疑惑がズドーン。まずこちらの矢野論文の冒頭にある1166兆円の借金というのは、今現在ナウにおいて何ら問題ではありません。経済評論家の荻原博子さんなどは国の借金を家計簿レベルで論じて、いかんあかんだと大騒ぎをします。しかしそれは大前提、つまりは常識を踏まえていないだけの話です。家計簿は単式簿記で、本当の経済状態というのは複式簿記で見ないとわからないからです。これを高橋陽一先生はバランスシートと説明しますが、庶民にわかりやすいレベルに置き換えれば住宅ローンとクレジット払いの話になります。おおむねマイホームを購入する際は住宅ローンを組みます。またネット通販を利用するときなどは登録しているクレジットカードを使う人の方が多数ではないでしょうか。仮に住宅ローンの残高が2000万円あったとします。住宅購入にあたり大型テレビなどなどの家電製品を揃えて、これもカード払いにして100万円かかったとします。またマイカーの車検のタイミングもあったんで、まあ家買ったことだしね、ここで新車一得と300万円の自動車ローン、マイカーローンを組んだとします。この時の借金総額は住宅ローンの2000万に家電の100万円、マイカーで300万円、足して2400万円となります。この時点での年収を400万円だとした時に、もう明日にもこの人は破産するぞなんていうのが、経済評論家荻原博子さんなどなどニュースやワイドショーで活躍されて、そして繰り返される日本は借金で破綻するという説になりまして、まさしくそのまま矢野論文となります。白がこう突っ込んでます。結構無理なろう。あくまでこのシミュレーションは分かりやすさを優先しましたので、住宅ローン組んでマイカーローンも組むなんてむちゃくちゃだというツッコミはよっこいしょと脇に置いといてください。年収400万円を12ヶ月で割りますと、おおよそ33万円の収入となります。
2000万円の住宅ローンに金利 2% の固定で計算すると月々のお支払いはだいたい8万円ちょっととなります。いわばお家賃ぐらいの負担です。2年に1回の更新料もいりません。同様にクレジットカードやマイカーローンを計算すると毎月の総額での返済は20万円ほどになります。すると差し引き13万円は手元に残ります。優雅な暮らしとは言いませんが、すぐに破綻するという話でもありません。さらにこちらの矢野論文には重大な疑惑がドボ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 ド。こちらの矢野論文には大前提の間違いがあるんです。文言春秋のオンラインの無料公開の部分でこんな下りがあります。ですから経済成長だけで財政健全化ができればそれに越したことはありませんが、それは夢物語であり幻想です。先ほどの年収400万円のシミュレーションは35年ローンという設定でした。つまりこの場合の主人公は若ければ20代、年齢を重ねていても40代ぐらいと見ることができる。40歳で35年の住宅ローンを組んだ時、完済時は75歳になっております。その35年の間お給料が上がらないとは、すなわち経済成長をしないということでもなんとかシミュレーションできたように、反対にお給料が上がる、つまり経済成長を我が日本国がジャパンが果たせば、破綻どころか優雅な生活も夢ではなくなります。経済成長による財政健全化は可能なんです。また経済成長すればそれに相前後してインフレーションが起こります。マルクスだケインズだなんてね、難しい話は私には分かりませんが、経済成長に伴うインフレというのは戦後の日本社会がすでに経験していることです。そしてインフレになりますと相対的に貨幣価値が下がりますので、住宅ローンは実質目減りしていきます。これこそ常識の話です。激おこ状態だった高橋陽一先生が生出演していた ABC の正義の味方にてこんなシーンがあったと中日スポーツさんの見出しより紹介します。日本のデフレって一体、ゆうちゃみ小川優奈さんのコメントにお褒めの言葉、さざ波発言でおなじみの高橋陽一さん、その通りとのこと。 ABC 正義の味方の中では様々なものの値段が今上がっているよと紹介し、日本の入社1年目の平均のお給金が262万円であるのに対して、スイスはなんとドドンとその3倍ぐらいになると指摘します。これに人気モデルのゆうちゃみさんが、スイスはお金をガツンガツン吸ってるからだと答えて、高橋陽一先生は満点とツイートしておりました。つまり人気モデルさんが常識のレベルで理解できることをゼーッとの時間が分かっておらず、加えて矢野論文を掲載した文藝春秋すなわちマスコミの皆さんにガチコンと接続します。マスコミの皆さんには常識がないのか、あるいは彼らの常識は我々と違う種類のものなのか、いささか判断が分かれることではありますが、我々の常識でないことだけは確かなようです。高橋陽一先生が激おこぷんぷん丸の動画を配信した翌日、すなわち令和3年10月10日の毎週日曜日の朝からネット界隈をザバーバーってさせます TBS の最低モーニング、あ、番組内容そんな感じなんですけど、一応番組名はサンデーモーニング。令和3年10月4日に発足しました岸田内閣が予算委員会を開かずに解散することについて、元 TBS で今も TBS でご活躍なされているフリージャーナリストの松原浩二さんがこんなご批判をされておりました。今高橋さんがまさにおっしゃったことをですね、例えて言うなら、初めて入る店に行ってメニューを開く、メニューにいろいろ書いてるけどこの店美味しいのか美味しくないのかよくわからない、本当に味がいいのかわからないのに頼まなければならない、まあこういうことだと思います。だから突然に顔を変えてメニューだけ出して選挙しましょうという、これはやっぱり邪道だって本来。話長えよ。この長いお話2つのブロックに分かれていて、後段つまり後ろの方は矢野論文に完全同意した上で、財政リスクが日本の経済が破綻する的なみたいなっぽいお話をされていたので、どうやらこの方も我々の常識と違うようです。そして前段最初のお話をざっくりとまとめるとこうなります。初めて入ったお店は美味しいのか美味しくないのかわからないのに注文をしなければいけないということです。だがちょっと待ってほしい。いやいやいや、常識の話ですから、初めて行ったお店であってそこが美味しいのか美味しくないのか、どの料理が美味しいのか美味しくないのか、お口に合うのか合わないのか分かんなくても注文するのが、額に汗して一生懸命働く町場の我々の常識です。
なお今の松原浩二さんの直前にお話をされていたのがエビデンスそんなのねえしでおなじみの朝日新聞の高橋純子さんでした。彼女も今月中の総選挙を採点する機会も与えずに解散をするなんてねご批判なされておりました。だがちょっと待ってほしい。いやいやいや、おのおのそれぞれの政党に対する採点、まあチェックして点数をつけるということが選挙だというのが我々の常識です。こうした一連の発言もまるっと含みまして、マスコミの皆様の常識への疑惑がチュドガーン。なお立憲民主党の安住淳国会対策委員長も予算委員会が開かれないことについて、試食もさせずに買えというお惣菜屋だみたいなことをお話しされておりました。白がこう言ってます。試食は偽のサービス。はい、試食というのはお店側のあくまでサービスです。つまりお惣菜コーナーやレストランでもぐもぐと試食をするのが常識だと思われているのが野党の皆さんでありマスコミの皆さんということになります。そしてそういう常識を持っている人たちがニュースやワイドショーの出演者ではないかという疑惑を抱かずにいられません。加えて矢野論文に同意する常識をお持ちのようです。なおテレビ朝日羽鳥慎一のモーニングショーでおなじみの皆様大好きなテレビ朝日の社員さんはこちらの矢野次官と古くからのお付き合いがあると番組の中でポロリとご自慢されておりました。そのワンシーンを著名ツイッター民 MI2 さんのツイートより紹介します。僕もずっと昔から知っている財務官僚が今度トップに立つことになった矢野さんって言うんですけどね、彼は昔から改革マインドがずっとあってトップを立ちながらそれをやろうとしているだって。そんな改革マインドをお持ちの財務次官、次の見出しの記事で週刊ポストの紙面をわちゃわちゃと賑わせておりました。財務省の事務次官がスーパーでポリ袋ハンターになっていた。ご持参されましたマイバッグに商品を詰めた後、カラカラカラと無料のポリ袋を5枚ゲットだぜとしたそうです。このことについて週刊ポストの記者に問われた時、ちゃんと商品買ってる、失礼でしょと記者を叱りつけたそうです。なおさっきの三文字の裏で放送されておりました皆様の NHK の日曜討論には自民党の高市早苗政調会長がご出演なされ、やはりこの矢野論文について問われた時、大変失礼な言い方だとたしなめたと日経新聞は伝えております。ポリ袋ハンターゼットと高市早苗政調会長の失礼、どちらが心に響くでしょうか。なお住宅ローンなら土地や建物、マイカーローンだったら車という現物資産があり、バランスシートという視点で見たときに、これはそれぞれに差し引きするもので、国家財政においても同じくですと、こうした会計における基本を踏まえずに日本が破綻するなんて言ってるのは日本がガタガタのベタベタになって、いやいやその前に増税してうっしっしおこぼれもらってマスコミの皆さんほら餌をあげようポポポでうっしバレましたかと冗談はともかく、こうした常識を確認した時に日本の財政再建のためにまずゼットが消えた消えたやったとなるレベルの組織改革が必要なんじゃないかなと考えてしまう今日この頃でございます。高橋陽一先生がマスゴミなんてねひどいことをおっしゃるななんて思っておりましたが、マスコミの皆様にはあのメニューの話に代表されるように常識がなかったなかったダメじゃんということなのかもしれません。我々は常識を踏まえつつみんなで頑張っていきまっしょい。最後までご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録もよろしくお願いします。今回の番組をお楽しみいただけたのならばいいねをクリックしていただけると嬉しいです。言いたいことを言いまくってるメルマガ版、こちら有料版になっておりますが動画版なんかもありまして、言いたいことを言わせていただいております。いつも応援ありがとうございます。より良き表現空間のためフィードバックよろしくお願いします。それではまたの機会もお付き合いいただければ幸いです。最後にワンコのコーナーでお別れです。バイバイ。
解雇安倍晋三完全消滅説というものが何モルゲソヨと答えたんですが、モルゲソヨかって紹介した赤が勝ち、羽生くんすごい、犬くんすごい、日本別にすごくない。だってあなたに会えたから。と番組を最後の最後までご覧いただいた皆さん、突然ですがじゃんけんタイム。いや、ちゃんちゃんけんじゃんけんチョキ。私がチョキなのでグーを出したあなた、グッジョブ、おめでとうございます。私と同じチョキを出したあなた、違いますね、あなたと私で123のトリプルピース。そしてパーを出したあなた、さよならさよならさよなら、淀川長春かーい。それでは本当のバイバイ。